안녕하세요. 웅짱 TV의 웅짱 미오 머리입니다. 네. 자, 今回はですね、 もう コミュニティでね、 皆さんに 言ってるんだけど、 前の金森で、 いろんなね、発音の練習してたと思うけど、 やっぱりね、 まあ俺もせやったけど、 歌を歌ったりすると、 この口がね、 やっぱり回りやすくなると思うよ。 ミオの歌だったの？ 俺めっちゃ歌ってた。 何歌ったの？ 一番初め。 よくその時歌ってたのが、 ドライブスハイ、 ラルカンシアルの、 GTOの、 オープニングだよ。あれよー歌ってて。 なるほどな。熱くなった。歌うと、 口が回りやすくなるのかなと俺は思うんだよね。だって覚えやすいしな。そうそう、そういうのも考えて、まあ歌をね、いろいろ聞いてもらって勉強になるようなことにしようかなと思ってて、でこの前コミュニティで皆さんにモーリーに似合う曲をなんか上がったな、おすすめしていただけるなと言うて、お、何個も300以上むちゃくちゃあってん。 その10曲用意しました。この10曲を聞いてもらって、モーリー的にこれちょっと気になるなってなって、決めてもらおうかなと思いますね。まあミオもね、このコンテンツ好きやんか、なので、まあ楽しんでほしいなと。泣くんちゃん。<笑>頼んでくれたジャジャン麺一つにとても幸せだったと。ちょっと泣きそう。<笑>でもお母さんはなぜか食べなかった。あ、ちょっと無理。 お母さんはチャダングメンは嫌いと言ってた。お母さんはチャダングメンが嫌いって言ってた。無理。<笑>無理。<笑>ちゃうって、この手の歌はあかんやんか。<笑>モーリーにおすすめであるかな。<笑>あ、一個だけ事前に言っておきます。もう皆さんやっぱりもうモールのこと知ってるから、韓国のアニソン語をやればどうですかっていう、まあ結構あったけど、ごめんなさい、このコンテンツはまた別で撮る予定ですんで、今回は動画させていただきました。<笑> はい、じゃあ曲目いきましょうか。はい、俺は歌うねんな。歌うって考えて言ってんな。オッケー、分かった。まあ最終的にはモーリーとカラオケとか行って、ちょっとそれを歌ってほしい。全然いいよ。あれあれあれ、それを考えた上で選んでほしい。オッケー。じゃあ1曲目なんですけど、ボスコボスコのボコエンディング。ボスコボスコのボストンエンディング。このボコっていうのが桜なんよ。うんうんうん。ちょうどもうすぐ春やった。ああ、だから皆さんがこれいいんじゃないっていう。これ私の時にも 入ってたんですけど、選んではないけど頭の中では歌えるぐらいめっちゃ聴いてる。じゃあ聴いてみましょう。はい、いただきます。はい。<笑> ありがとうございます。
꽃잎이 많군요 좋아요 봄바람이 날리며 눈 날리는 벚꽃잎이 울려 퍼질 이 거리 1曲目、はい、この勉強方法はすごいいいなと思って今こう字幕見ながらこの韓国語の音が入ってくるから、うん、その辺の発音で全然追っていくからあその時にこの発音すんにゃってのがどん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 見えていくからおこの勉強方法はいいかもしれないと思ったおさらにそれを自分の口でね、うんうん、こう発することによって完璧でね習得できると思うんで歌的にはどんな感じ歌えそう多分まあまあすごいスローテンポやし、うん、若干の裏声が多かったからおんぱらひなりびアコはしんどいかなと思ってこんなに俺声高くないし、うん、すごい歌いやすそう、うんうんうん、じゃあ2曲目なんやけどイージっていう人の、うん、ウングプシルウングプシル応急室応急室何急ごってんな感じ心が何かを痛めたんかな多分慰めてあげるんな感じなおいきます、はい、はいよ
いいね、うん、こっちの方がその言ってることが分かった気がする。おお、ちんちゃんアニラとか全然分かるし。そうやな、やっぱり皆さんね考えた上で、いやほんまにありがたい、マジで続けていただいたと。でもこうやってくるとな、勉強しなあかんくなるやろ。あれ来たくないんするよ。いやでもほんまに優しいわみんな、ほんまに。男性が好きそうね。せやな、やっぱりもう多分そっち系が多いと思う。うん、この曲はこの10曲の中で一番ちょっと古めやけど、もう有名な歌。そしてビッグバンも一回カバーしたことある、うん、それの原曲です。これがイムンセさんの「ブルグンの多い」。88年、俺生まれてんやわ。ほんまやな、うん、俺も1歳やわ。生まれてない、生まれてない。その当時の歌やけど、もうね結構な人がしてる。へー、いきます。はい。슬픈 그대 얼굴 생각이라 고개 숙이네 눈물을 흘려 아무 말 할 수가 없지만 난 너를 사랑하네 나뿐이에 소리쳐 부르지마 저 대단한 건 못해 でもやっぱり88年だけすんな、歌えするね。まあ歌いやすいかなっていう感じやな、うんうん、これ題名の意味なんなの？ノイっていうのが夕焼けなんよ、赤い夕焼け。じゃあ次なんやけど、これもゆっくりめの歌やなんやけど、これもおすすめに結構ありました。キム・ジョングクのハンナムジャ。さっきのが流れてる頭に4曲目か。はい、いきます。네가 힘들 때나 슬플 때
しんみりけやな。しんみりけやな。スローテンポまでは絶対ブラックもあんもんな。うん、そうやな。この人自体もめちゃめちゃ人気があるしで、この歌は本当に人気あった。で、皆さんが毛利に恋をしてほしいっていう意味も込めて。もし毛利がこういう状況かなっていう、なるほど、そういうことな、なんかいろいろと先にされてるけど、そういう願いも込めての、なるほどな、選曲でしたね。次はもうこの前ね、あ、そう、いいね、この歌は毛利とね一緒に聴いたことある歌です。これが5曲目、うん、うん、じゃあいきます、うん。じゃ逆に、あ、まあまあまあね、これ歌えたらめっちゃかっこいいと思います。かっこいいね、こんだけのスピードで歌えたらだいぶ上達すると思います。あと、あの一気にこっからここまでファッっていう系が多いから、確かにね、ここノブアプジマニジェンナイチュアギラブルケってやつ、マジマジジェンコンヤマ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 、これが5曲目、はい、チアー。繋がってるっけ？あ、もちろんあった、試しで、うん、あ、言うよ。